浅岡めぐみをスカウトした、ビクターのディレクター、笹井和臣は、かつて人気グループサウンズのメンバーでした。笹井和臣が所属していたのは何というグループでしょうか。正解は、ビレッジシンガーズでした。笹井さんは、亜色の髪の乙女のヒットで知られるビレッジシンガーズでベースを担当していました。グループ脱退後、レコード会社、ビクターでディレクターとなり、雑誌モデルをしていた浅岡さんの可愛らしいルックスに惹かれて熱心にスカウト。浅岡さんのディレクターを務めて人気アイドルに導きました。なお、ビレッジシンガーズは一度解散しましたが、後に活動を再開。笹井さんも参加しています。